どうも、洋室アリワインの木戸です。今回のトリックツリーは、新年になる瞬間にやったら縁起が良さそうなトリック6選をお届けします。一部のヨーヨープレイヤーの間では、新年になる瞬間に特定のトリックをパチッと決めて、その年の弦を担ぐみたいな文化があります。本当にごく一部だと思うんだけど、でも個人的になかなか面白いカルチャーだと思ったので、僕なりにカウントダウンの瞬間にこれやったらいいんじゃないかなっていうトリックを、ビギナー向けの有名トリックから1つと、1A から 5A、5つのスタイルから1つずつ、計6個のトリックを紹介します。この6個に加えて、その応用だったり別バリエーションも紹介するので、今日はトリック数が多いです。なので、一気にいきます。それでは、いきましょう。ビギナー 1A、2A、3A、4A、5A の順番にご紹介します。自分のやりたいスタイル、もし特定のものがあれば、概要欄のタイムスタンプを押して、チークバーを飛んでください。さあ、それではいきましょう。まずはビギナーから。ロケット、もうこれはパッと見からあからさまに縁起がいい。縁起のいいの基準があんまり実はよく分かってないけど、もっと難しいのに挑戦したいという方はこちら、ロケット・イン・ザ・ポケット。スパッと入れば縁起が良さそうでしょ。ぜひトライしてみてください。続いて 1A のおすすめカウントダウントリックはこちら、クロスラセレーションです。もっと簡単にという場合はプラスチックイップであったり、ラセレーションバインドでもいいでしょう。いやいや、もっと難しくないとという方はマルチフックいきましょう。 1.5、2.0、2.5、3.0 フックのように指に多重掛けをして行うフックです。例えば 2.5 フックだとこんな感じ。他にも月光がカッコ仮とかラセレーションタワーなんかもいいと思います。続いては 2A、まずはルーピング片手から。ふぅ、危ない。というわけでテキサスカウボーイです。これ素晴らしいのが、新年のカウントダウンの3210の瞬間に地球上にいないっていう、それも同時にできるんですね。なんてお得。2A で2ハンドルーピングで行きたいぜという方は、アラウンドテキサスなんてどうでしょう。片方はアラウンド、片方はテキサスカウボーイとすることで、かなりド派手になりますし、もちろん難度も高くなります。他にはダブルループを108回、煩悩の数ノービラで行う。とかインアウトを織り交ぜて新年に切り替わるまで耐久ノービラループとかでもいいかもしれませんね。続いては 3A、 これはもう真っ先にあれを紹介するべきでしょう。いきます。2ハンドトラピーズです。それはできないですという方はこちら、2ハンドプラスチックイップなんかでもいいと思います。続いて 4A はもう何でも逆にありですよね。始めたての方はフォワードパスマウントでも十分緊張しますし、その中であえて選ぶとしたら、まあ僕はこれです。いきますよ。オープンウィップです。他にはもちろん通常のウィップもいいと思います。オーバーでもいいし、アンダーでも OK。 なんならウィップは何回転と自分の好きな回数を増やしてもいいと思います。こんな感じ。最後はこちら 5A は結構トリック探しに難航しましたが、最終的にはこれに落ち着きました。いきます。ウェイトトゥートライアングルです。カウンターウェイトの中で数少ない一瞬で終わるトリック。かなり慣れている人でも結構ウェイトを取り損なったり、グリーントライアングルの形が崩れたりして、なかなか完璧を求められると難しいです。それでも余裕だよという方は、ラセレーションやスーサイドからの応用にも挑戦してみてください。
本日紹介したトリックのワンポイントアドバイスや解説動画があるものに関しては概要欄に載せておきますので、後でチェックしておいてください。そしてよろしければ皆様からのカウントダウントリックのアイデアも募集しております。今回はあくまで僕の感覚でこういう技がいいんじゃないかなっていうのを選び出しただけなので、よかったら皆さんもこういう観点でこういう技はどうでしょうみたいなアイデアがあったら随時コメント欄に書いていただけますと、みんなで楽しくヨーヨーで年越しができるかなと思いますので、ぜひご協力のほどよろしくお願いします。それでは来年もヨーヨースターリワインドよろしくお願いします。ヨーヨー年を。